録画にしてみる。今もう YouTube のネタが枯渇してるから、佐藤さんにもらったりとかしてあげないと。そう日々あげない。日々上げ続けないといけないから YouTuber やから多分わかる、覚えてる。あ、バトで行く。いや、すみません、わからないです。あれ？佐藤さんやって。左？おいしいよね。
行こうか。交代してみて。今のむずかった。もう一回行こうか。もう一回行こうか。もう一回行こうか。腹でパラパパってか。そう。どう思う？意見言って。意見言っていいよ。ケンケンの人が3番につけた方がいいと思う。 3番につけた方がいい。3番の人が、さとこさんが今迷ってて、誰に合わせればいいんだろうって思ってるんだけど、さとこさんがリーダーで、この人にみんながギュッてこうなるのがいいと私は思ってるんだけど、この2人でキープをしようとしてて、2人のこのパッとパッとティンティティを合わせようとしてるんだけど、ここをこうやって合わせようとしてるうちにここと離れちゃってて、3番置いてけぼりにしてるんだけど、なんか3番に吸い付いてるみたいな風にこうやってくっついてるのがいい気がしてる。じゃあそれでそれでお願いします。さとこさんは、迷わずに俺についてこいみたいな感じ。自信持って。そうそう。ででも最悪全員が全員を無視してたとしても、同じ速さでいってればそこまでずれへんから。そうなんだけど、なんかゆっくりが逆に難しい。ゆっくりやそうやな。そうか。はいはい。間がありすぎて。じゃあ3番からいこう。3番からいこう。どうぞこれ。どうこれ。それ。もう一回いこうか。ティンチンタ。ティンチンタ。ティテンチン。
手の位置あった？あったよ。さっきよりも良かったね。さっきより良かったからね。シャワーのパッティパでもかなり微妙やった。もうあっち行ったりこっち行ったりしてたけどね。旅をしてたら。旅する系。旅するアコンパ。これ難しいよな。パッティパはすごい難しいよ多分。パッティパ一番むずい説だよね。一周回ってパッティパは一番むずい説ある。一周回って。全部わかってる。なんかその手拍子とかが一番難しいように。やばらを